一生懸命さ、いくらゴールデンウィークだからって、カエル家の中に持ってくのやめてもらえる？やだ。このカエルちゃんオンザ PC なんだけど、これどうにかしてくれよ。そっちに分かったらもうごめん、パソコンの上からどけてもいい？そこジャンプとか捕まえてよ。ほらやってんだよ。絶対捕まえてよ。あんなちゃんバイバイ。